とゴム対ごはんとカムダウンよ勝手はさせない分かってるはずだぜとっぽいやつもじゃないっぽいやつも変化かなんだか知んねえからの脳には弱な話だパスタブロス的に回してバカばらまいてんの前の方じゃねただ呆れる呆れ好きされすたことも相手の毎日に飽きてる万が一にも初期はないお前らに全くもって興味はないかにもかくにも行くぜベイベ武器弾武器弾袋レペゼほうけた相手じゃ儲けもんだぜよ学んどけ